こんにちは、恋愛婚活スタイリストのジュリです。今日も YouTube をご覧になってくださってありがとうございます。今ですね、マリッジコネクションアカデミーという私がやっている講座ですね、こちらの募集をしてます。で、少人数でですね、こう直接お話をできるような感じで、すぐにね、こう身になって力になっていただけるような講座、楽しい講座にさせていただいてますので、ぜひ皆さん遊びにいらしてください。では今日の本題なんですけれども、女性が本気の相手にする態度についてお話をさせていただきたいと思います。例えばあなたが誰か女性をね、お誘いした時に、返信の仕方って変わるんですね。女性って、気がある男性にする態度、気がある男性に対する返信の仕方と、まだそんなに、好きまで行ってないなって思う人に対する返信の仕方ってすごい天地の差があるんですね。で、あなたに気があるなって思って一個の指針ね、をお話しさせていただきたいと思うんですけれども、もしあなたがこう、いついつ会えてますかって誘ったとしますよね。で、いつでもいいですみたいな、いつでも空いてますみたいなね、言い方、あなたに日にち合わせますみたいな言い方をしてくれる人は、あなたに対して結構、ごめんなさいね、気があると思っていただいて OK です。もしくはその日はダメなんだけれども、いついつなら大丈夫ですっていう代案をね、こう必ず提案してくれる。あなたに会いたい、あなたのことが結構ね、いい感じに好きだなって、もう一回会いたいなっていう風に前向きに考えてくれてたら、必ず女性の方からも提案してくれます。難しい場合はね、その日程が難しい場合は、いついつなら大丈夫ですけれども、あなたはどうですかっていう感じで代案をくれます。で、誘った時にその相手の食いつき方によって、まだ自分のね、レベル、相手のこう気持ちのレベルをね、測ることができますので、もしこう忙しいからっていうふうに忙しいしか言ってくれない場合は、同じように誘ってもただただこう断られてしまうだけなので、その手をね、変えていかなきゃいけないんですけれども、もし代案をくれたら結構前向きにね、考えてくれてるんだなって思ってもらって大丈夫なので、そのね手の打ち方も変わってくると思いますので、ぜひそこをね、参考にしてみてください。ではですね、メルマガでプレゼント、動画の方をですね、プレゼントしてますので、ぜひ受け取ってください。LINE のね、お友達登録もお願いします。こちらも毎日、面白い音声を配信してますので、楽しみにしていてください。そして、YouTube のチャンネル登録の方もお願いします。では、ここまでになります。ありがとうございました。